マサチャンネルのマサです。小田さんはオフコースの時代に2枚ソロアルバムを出しているんですけど、その第1番目のソロアルバムがこの K 小田という、アルバムなんですね。このアルバムの一番最後の曲が空が高すぎるという曲で、これはオフコースの初期の頃に作られた曲で、初めてこのソロアルバムの中に完成された曲として入っています。このことについては他の動画でもちょっと述べていますので、興味ある方は下の概要欄から覗いてみてください。で、今日は、この空が高すぎるという曲についてもう一つのエピソードを、話したいと思います。これは、彼の2枚目のアルバム、言葉と心というアルバムの中に、僕の贈り物のリメイクが入っているんですけど、この曲をシングルとして、アルバムと同時発売だったんですよね。で、この僕の贈り物のカップリングとして After Forever という英語の曲を歌っているんですね。で、これがなんとその空が高すぎるの英語版です。この曲は、オフコースの他の、英語で歌う英語の歌の作詞を担当していたランディ・グッドランさんという方が作詞したものです。で、この曲は他のネット上でもあまり聞くことがほとんどできなくて、僕も実を言うと本当にこの曲に関しては最近知ったことなんですよね。で、今聞けることとしては、その今有料のダウンロードサイトがありますので、ここで視聴もちょっとできます。それでもし興味ある方は聞いてみて、もし気に入った方はダウンロードしてみてはどうでしょうか。これも概要欄のところに貼っておきます。そこで、その概要欄のそのサイトで30秒ぐらいですが、ちょっとこの After Forever を聞けます。ということで、今日は、空が高すぎる英語版 After Forever についてでした。では、チャンネル登録もお願いします。